ボルト81について話してる。関わってる問題がそこにある。確認を。ボルト111の記憶、もう一度味わわせてしまって本当にごめんなさい。ここにいる友人はあなたの助けが必要なんだ先生。あら、メカニックじゃないわ。彼女は私に何の用があるの？先生こんにちは。人間の脳に私のデータとコアプログラムをダウンロードしたいのです。何を？何をしたいって？彼女は本気？キュリーは戦前の研究データをたくさん持っているんだが、ロボットとしてはこれ以上研究を続けることができないんだ。なぜできないの？私のロボットシステムには基本的制限があります。人間的特性であるひらめきへの適応力がありません。あなたが提案していることを今まで考えたこともなかった。これは面白い問題ね。記憶はさほど難しくないでしょう。ここでは常にそれらを脳からコンピューターに変換しているからね。ラウンジはそういう仕組みよ。しかし彼女の性格はどうかしら？ロボット的なプログラムされた意思決定力などの余分な部分は？普通の有機体の脳みそはそれらの扱いに困るわね。人造人間の脳ならどうかな。すでに両方の中間のようなものだし。人造人間の脳でしか成功しない理由は？はっきり言っとくけど、失敗するかもしれない。ただ人造人間の中には脳に直接作用するサイバネティック強化されたものもいる。インスティチュートはローデータの通訳者を探したんでしょう。少なくともそう望んでいるわ。つまり可能なのか？可能性はある。人造人間が必要よ。それに関しては手立てがある。人造人間に施す記憶消去のことは知ってるでしょ。でも処置がいつも成功するわけではないわ。何か問題が起これば脳死状態に陥る可能性がある。生きてはいても認識ができない状態のことよ。ある脳死状態の人造人間の世話人を知っているわ。もし協力的であればあなたの友人の意識を彼女に移してみてもいい。この手術を行う意思があるということか？私の患者はリスクを承知で記憶交換を望んだの。彼女は新しい人生を欲しがっていた。私は失敗した。だけどこれは、この処置は彼女の望みを叶えることに一番近いのかもしれない。だけど私は判断を下せない。世話人の判断ね。連絡が取れるまで一日だけちょうだい。警戒心が強いけど話は聞いてくれると思う。先生と一緒にいます。すべてうまくいくと前提して処置に臨む際の準備をしておきたいのです。世話人はすぐ連絡をくれるはずよ。彼女は待っているような人じゃない。